はい、皆さんこんにちは、坂キャッチでございます。あれですね、国会が終わりましてですね、まあいろんな法律が通ったんですけども、今はまたですね、その来年の防衛費を上げていかなあかんと、GDP のですね 2% にしなあかんというふうに言われてましてですね、そうするためには財源どうするのと、まああと5兆円ぐらい必要なんですね。GDP が550兆円ぐらいで、今 1% の 5.5 兆円ぐらいで、これを11兆円にするためには 5.5 兆円必要ということですね。どないすんのという、そんな簡単に出てきませんよ、5.5兆円なんて。でもね、前も言うたんですけどね、今はですね、法人税上げるとか、タバコ税とかですね、復興税とかって言ってますけど、要は増税なんですね。増税で行こうって言ってるんですけど、同じ増税するんやったらね、もっとお金取れる先あるやん、という話をこの前からしてるんですけども、あれですね、宗教法人に課税すればええだけの話やんということなんですね。で、宗教法人はなぜ課税されないかっていうと、そこに公益性がある。それはみんなのために頑張ってるところがあるということですね。公益性があるっていうのは。世の中のためになっている。社会のためになっていると。つまり、公の利益があるという名目でですね、宗教法人の宗教活動については課税されない。いうことですね。例えば僕たちがですね、お葬式をしてお坊さんにですね、お布施を払うと、あれは非課税なんです。非課税ですね、お墓参りをしてですね、お坊さんにお経をあげてもらうと、でいくらかお礼を出すと、これも非課税で、まあそんなはなんとかわかるんですけど、じゃあ我々が京都に行ってですね、僕は行きませんけども、金閣寺に入ると拝観料払うと、清水寺に入ると拝観料払うと、あの拝観料も非課税なんです。こっちはなんか変でしょ、なんか変でしょ。で、ですね、某学会がですね、2000万 の、 あの仏壇をですね、販売したとします。これは多分ね、収益事業というようになります。収益事業についてはですね、一律2割課税となります。儲かった額のですね、2割を払うということになります。まあ、宗教法人はそうですね、宗教法人が収益事業を行った場合、2割を払うとなります。で、例の統一教会がですね、200万円の壺とか売ってるでしょなんかよくわかりませんけど、あれも多分収益事業なんですよ。これも2割課税なんで、本来税務調査の対象になるんですけども、某学会はですね、もう30年税務調査されていないという話でございます。なんでみたいな、おかしい話でしょ。で、収益事業なんて言うてね、だから2割とか言ってますけど、そんなんね、やってることは普通のね、会社がね、営業してると変わらないわけですよ。宗教法人がやってるということにおいて2割なんですけども、例えば学校法人がですね、ちょっと敷地余ったからって駐車場貸そうかっていうのも、それも収益事業で、これも2割なんですね。大学受験予備校がですね、大学受験予備校、浪人生対象の予備校は学校法人なんですね。これ何条項や、2条項か3条項って言うんですけど、で、その予備校がですね、高校生相手にですね、高校生、現役高校生コースとかって作ってやるでしょ。それはね、学校法人のものではなくて塾みたいになるわけですね。それは収益事業っていうことになって、これは多分普通の法人と同じだけか課税されるんちゃうかなと思うんです。まあその辺は私よう知りません。まあともかくですね、宗教法人の不正とかで配管料とか寄付ですね、というものには全くの非課税なんですけども、それはですね、公益性があるからという名目なわけですね。果たして公益性ってあるでしょうか、これは価値観の違いですけども、私のようにあんまりその宗教というものをですね、その究極のところですね、例えばイエス・キリストは神であったとかですね、お釈迦様が描く極楽浄土は本当にあるんやとかですね、ムスリムの言うところのアッラーは全知全能の神であると。まあそういう、ところに対して、と思ってるような人間にとってはですね、全くその公益性はないわけですね。むしろですね、あんな人をだまくらかしてなんか金儲けしたのちゃうのと、そう思えてしまうわけですよ。そう思えてしまうわけです。あらゆる宗教ね。特定の団体だけちゃいますよ。あらゆる宗教みんな、大元のところはなんかね、そんな誰もアッラーなんか見たことないやんって。誰もキリストが奇跡するところなんか見てないやんって。
それは聖書に書いてあるだけやんっていう世界ですね。アダムとイブから始まったなんていうのも、そんな旧約聖書に書いてあるだけやんって、ノアの箱舟もそんな旧約聖書に書いてあるだけやんって、モーゼの十戒もそんな旧約聖書に書いてあるだけやんって、そういうことでしょう。誰も見てないし、きちんとした記録が残ってるわけでもないわけです。分からへんやんっていうことですね。お釈迦様が言われる極楽浄土の世界があるとかですね、観音様や阿弥陀如来がいるとかですね、そんなもんよう分からへんやんと。誰も見てないやんと。あれ、お釈迦様のですね、こう空想なわけなんですね。阿弥陀如来がこう降りてくるとかっていうのは。まあそんなんいいんですけど、究極のところそんなんあるやんって、かなり怪しいやんと思えてしまうわけですよ。でそんなんね、昔足裏診断とかいうインチキ団体が宗教団体があって、ね、莫大な寄付を集めてましたけど、ああいうのはもうアウトになるんですけど、つぼるのはいいみたいですね今のところ何よりも寄付は OK なわけですね。昔朝のテレビドラマでマーネージャンというのがありましてですね、サザエさんを書かれた方のですね、一家のお話ですけども、そのお母さんがね、クリスチャンで教会にみんな寄付してしまってですね、スカンピーになって東京に出てくるというお話がありますけど、というところが描かれてたような気がするんですけど、まあああいった寄付行為もですね、まあ別にしたい人はしたらいいと思いますよ。ただですね、宗教も旗から見てるとですね、ほぼビジネスみたいなところがあるでしょう。だからええやん、別にその一部のね、信徒さんの心にとってはね、良き働きをするのかもしれませんけども、それは公益性があると言えますか。例えば世の中にはカーマニアがいっぱいいるわけでしょ。カーマニアがいて、セルシオとかレクセル乗ったら気持ちいいねっつって、これもね、その人にとっては幸せでしょ。レクセル、ではレクセルを打った利益について、そういうレクセル乗った人がみんな幸せなんねんから、公益性があるやんと、そういう理屈通じひんでしょ似たようなもんや、宗教もと私は思うんですよ。なんて言いますかね、ちょっとこう、なんていうかこう、まぶしてるだけやんって、なんかありがたいっぽいことをですね、まぶしてるだけやんと、というふうにしか見えないんですね。だから、ええやんと、世界のね、他の国、日本はね、もともと宗教性の薄い国でしょう。で、先進国ってほとんどクリスチャンの国なんですね。新旧はありますけども。もともとその宗教で成り立っている国はですね、宗教は公益性があるというふうに規定しとかんとですね、キリスト教会に課税をするということになりますから、まずいわけですよ。それに日本も習ってるようなところがあるんですけども、日本は別にね、僕らね、ほとんどの人は宗教2世でも3世でもないでしょ。家に仏壇や祭壇ちゃうわ、神さんも言い張りますけども、いや別にそんなに拝めって強制されたような覚えはあったかな。仏壇に対して寝て合わせろとかって誰か物持ってきてくれたらまず仏壇に備えてとかって言われましたけど、かというて信仰を強制されてませんからね。そういう人がほとんどではないんですかね。だからですね、そういう国家で あるんで、その一部のね、熱心な人がこう宗教に入っててやってるというだけの話なんです。だから宗教法人に課税すると言うてもですね、大して抵抗はないはずなんですよ。いや、最も一番抵抗するのは某学会ですよ。あそこがもう大抵抗してだからね、私今言うてること、宗教法人課税制ってまず実現しないはずなんですけど、でも理屈の上ではですね、なんか課税しても全然ええやんと思うんですよ。なんか公益性なんかないもんと全然で、一部の人の心の平安をもたらせるだけであって、それは別にレクサス売ってももたらされるやんって、マンション売ってももたらされるやんって、しかも形あるやん、レクサスとかマンションとかそうでしょそこに公益性は認められてないわけであって、そう 100% ビジネスとして課税されるわけですよ。当たり前ですけど、もっと心の平安を売ってる宗教もビジネスみたいなもんやん、課税したらええねん。でそれで課税したら、そんなんね、5兆円ぐらいすぐですよ、あっという間ちゃんとですね、税務調査ができたらですよ、あの学会からだけでも10兆ぐらい取れるんちゃうと思いますけどわかりませんけど、どれくらいこう収益があるのかってわかりませんけど、
多分仮にね、最大のあのが団体がですね、10兆円のですね、まあ、を伏せたらなんたらかんたら いろんなものがあって、そこから2割取ったら2兆円でしょ。で、他の宗教からみんな集めたら、そんな5兆なんかすぐやん。ほんな増税せんでええやん。ということになりますね。これは誠に天下の暴論ですけども、言うてみたらね、日本人のね、3割、4割は賛成してくれるんじゃないですか、この案は。やったらええのに、そんなんと。その代わり、連立は解消ですよ。代わりに維新とか国民とかと組んだらええやんと、僕は思いますけどね。天下の暴論でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。